皆さんお待ちかね。またまたベンツが壊れた。大変、また壊れた。出た。そうやって言えば YouTube の動画回ると思ってんだ。はい、YouTuber 魂出してきましたね、そこで。はい、お待たせいたしました。ね、ベンツが壊れると界隈が喜ぶからね。何でしたっけ？情弱見えっぱりやっていくよ。今見えてる。ここ。ほら、